ボローニャ時代まではむしろ頑丈なイメージすらあったのに。ボローニャの時にはもう兆候は出てたぞ。在籍した2シーズンともしっかりと怪我で離脱してましたが、リーグでフル出場してんのどっかの GK と富安だけとか出場しすぎで疲労を心配されてたくらいだしな。今はプレミアが悪いのかアナルが悪いのか知らんが、長期離脱したのは全部代表戦だし、怪我もほぼほぼ代表戦後のリーグ戦中心と時代に代表初招集でただのキリン親善試合で長期離脱モンゴル戦でも無駄に使って長期離脱。もう代表でもいつ怪我するか不安で使えないだろ。稼働さえできれば仕事するの分かってるだけに余計に惜しい。新トトロ時代から代表前後に怪我がちだったが決定的になったのがボローニャ時代の連続フル出場からの代表戦での怪我。アーセナルはすでにスペアスなの分かってて獲得したもの好きだから扱いも特殊簡単に移籍しろとか言ってる奴らはその辺の事情を全く理解していない。今回みたいにラスト10分鳴らし運転させたら壊れて離脱されたり、後半途中から出場させたら後半途中で負傷して交代枠に使うわ、危うくセルフ人数不利に陥る羽目になるわと散々だよ。怖くて使えないだろ、こんなのプレイさえできれば格が違うなんてフォローが意味を持たないレベル。ターニングポイントはモンゴル戦だよな。残念だけども復活は無理だろうな。アスペ体質から完全復活した戦知っている？ボローニャで怪我した時に森安がさらに無理させてぶっ壊した。ボディビルダーみたいな体になってた時から嫌な予感してたよ。重いから当然負担もかかるんよ。板倉もボルシア移籍カタール杯前怪我までは各節ペースでベスト11だった。怪我で調子落としてダブル杯直前で復活矢印アジア杯スタ前と大会中に怪我で低調続いてたけど最近良くなってきた。今は伊藤の怪我再発しないか不安。そう考えると吉田麻也って稼働率いい。ボローニャで怪我から復帰したところを代表呼んで悪化したのがアーセナルでも続いてる感じ。一番最初は、モリポが代表で筋肉張っているのに無理に使って壊れた記憶ある。吉田とコンビ組んでた。何戦だったっけ？境ゴリの上位互換になれると思ってた時期がありました。代表帰りでコンディション悪い冨安使った結果負傷して当時のボローニャの監督は責任転嫁で切れてたな。分かってて使ったのは自分なのに。ボローニャ時代が決定打だろ。森安とボローニャが酷使した。ボローニャ時代見てたらとてもじゃないけど上布とか言うはずがない。プレミアリーグやと常に全力でのプレーが求められるから筋肉への負担がすごいらしい。もともとスペではなかった三笘まで怪我しがちになってるし日本人はプレミア行くべきじゃないだろ。筋トレ休んでパツパツの筋肉休ませながら減らせ。プレミア以外はあれほど必要ないよ。で、シント帰って優勝させよう。アーセナルサリバのやらかしで無事に行ったわね。今季も優勝は無理やな。